コントレイルのジャパンカップ制覇は何にもすごくないです。彼ね、えーこう、今日で引退して優秀の美を飾ったとか言われてますけど、ね、何にもすごくないわ。コバになって勝ったん。これ一生だけやん。大阪は負けてるし、セノハは負けてるやんけ。おい。一生だけ小バにな、三冠馬がコバになって、やっと勝った、やっともぎ取ったがジャパンカップやったってか話で、何にもすごくない。ね、ここに並んでる名馬たち。 はい、横からね、えー、キダさんブラックアーモンドアイ、おじゅじさんちょっと、おじゅじさんはちょっとバチがいな感じがあるけど、な、一番でかいから置いてますけど、で、えー、ディーブインパクト。あのさ、で、結局4歳で引退してんねやろしょうもないわあん、6歳まで頑張れなんやそれなあ最近のほんま、なんやろ、やっぱあの、馬の強さってさ、確かに、あの、速い、もう強い、もうそういうのも含まれんねんけど、 やっぱ体の強さ怪我しないとかそういうのもさ、そのなんていうの、ステータスになってくるから、やっぱそれ考えたら北三ブラックってすごかったんやなと思うよね。ねえ6歳まで怪我もなく ?6 歳で引退したっけそういや。6歳か確か。ねえ6歳まで走り切ってさ、怪我もなく頑張って。で、アーモンドアイも、まあ、正直な話俺、もっと、アリマも買って欲しかったと思うねんけど、すごかったやん。で、 一個飛ばして。デ <laughs> ィープインパクトもすごいよね。うん。やっぱ竹豊がさ、乗ってると名番になるんやなっていう、ことは、まあ競馬ファンの皆さんなら分かると思いますけど、やっぱ竹豊が買ってくれると、やっぱり競馬界って盛り上がんのよ。正直な話、コントレール知ってますかって一般人に聞いたら、分かるっていう人あんまおらんと思う。 でも、ディープインパクト知ってますかって言ったら、競馬知らない人も絶対知ってると思うね。北三ラック知ってますかって言ったら絶対知ってると思うね。で、竹豊が知ってますかって聞いたら絶対知ってると思うね。そのぐらいやっぱ竹豊さんの功績っていうのはでかい。それに比べてよー、コントレイル。いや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 せめて大阪杯とかも買ってくれてたらね。なにレイパバレーに、レイパバレに負けてますやん。 レイババレに。そのレイババレめっちゃ負けてますやん。強いかどうかの判別が使えんのよ。しかも今回のメンツもさ、ジャパンカップのメンツも、な、シャフリアールとか出てましたけど、いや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 ちょっと微妙じゃないかな。うん、二着にオーソリティが来れてしまってる時点でちょっと俺はレベルが低い戦いなんじゃないかなと思いますよね。うん、で結局そのもうヒンバの方のさ、なんや名前忘れたわ、デアリングタクト。もうなんかもうどこ行ったあいつ。 な、どこ行った ?4 歳はちょっと弱すぎひんかなあ多分なあお今の3歳、な、何名前忘れた。結局、エフフォーリアにも、じ、もう力負けしてるわけだから、ちょっと今年の4歳弱かったかなっていう感じですね。なんかちょっと課題評価されすぎなんじゃないかなと、思います。うん、最近多いね。やっぱもうちょっと名馬と言われる名馬、 っていうのは、やっぱ、竹豊さんと一緒に作られていくんじゃないかなと思う,思うんで、今年こそは、いや、来年かな。まあ、今年はもうええわ。来年こそはちょっと、うーん、クラシックで、竹豊さんの活躍、G1 もちょっと最近取れてないしね。応援していきたいなと思いますね。えー、最後にちょっと名馬の方を紹介していこうと思います。北さんブラックですね、こちら。ね、えー、竹、えー、安ンジ竹豊で、もう G1 も難勝や。アーモンドアインに次ぐ、えー、G1 制覇、誇ってるんじゃないでしょうか。 その隣がアーモンドアイですね。もう、この馬が最、史上最強なんじゃないでしょうかと言われるばか、言わんばかりの風格を見せております。こんな小ささでもね。えー、横のほら、こんな大きな、おじゅうちょうさんに紛れてもこ、この大きさですよ。ねえ。おじゅうちょうさんもね、えー、石神奇襲が乗ってたりもしたんですけど、たまにね、平番時かな平番時はなんか竹さんが乗ったりしてましたよね。 ちょっと最近はちょっとね、あのー、成績かんばしくないですけど、まあ、そろそろ引退、<laughs> この馬に関してはもう引退させたってくれ、もう。9歳とかやろ、頼むわ、ちょっともかわいそうや。うん。ちょっと引退させたってくれ。頼みます。で、ディープインパクトね、もう誰し、誰もが知るディープインパクト。ねこれはもう、言わずもがな最強なんじゃないでしょうか。もっと昔の競馬のレース見てほしいですね。はい。ということで、以上、警察室でした。あっしゃっ